あと、あ、お菓子もありがとう、無料のやつ。ぜひチャレンジの欄からお菓子がもらえるので、ショールームの言ってくれたら嬉しいです。でもね、達成全然できなさそうだけど 20万ポイントいるか。そう、ソロイベントが12月の11日になりました。レコ広島です。カピバラミキアさん、ありがとう。3つ。会議お疲れ様。大変、今日でも金曜日だから明日お休みの方が多いのかな。もしかしたら土日だし。レコは全然土日とか関係ないけど ね、明日会えるね。明日はお話し会があるので、7枚目シングル初のお話し会です。久しぶりだ、楽しみ。なので楽しみにしてます。あ、ゆうたくお化け、ありがとう。ね、明日何話そう 6枚目シングル以来なので、結構久しぶりだ、みんなに会えるの。そう、鑑賞枠も開いてるので、写真も撮れます。ツーショット撮ろうね。鑑賞枠も撮ってくださってた。めっちゃなんか懐かしいお話し会がいっぱい始まるの。でも11月はあんまりないんだっけ。11月は23日に関東に行けるので、すごい楽しみ。お話し会申し込んでくださった方の個別お話し会で会えるので、久しぶりに楽しみです。デイビッドさん、お化けありがとう。リシュちゃん、ハッピーハロウィンありがとう。生写真レコもね、あるよ、ここに置いてある。ビバラミキアさん、ありがとう。なんか光ってるけど、4枚ある。ライトが あと1個だ。4つみんなゲットしましたか。86さん、お化けありがとうございます。ね、ちゃんと会えるの嬉しい。コスプレぜひみんなしたい、欲しいレイカはコスプレってほどコスプレはしないんだけど、そう、
コスプレしようと思ったんだけど、コスプレはしないかも。コスプレだけどちょっとだけって感じ。あんまりガチではないかも。なんかね、買おうと思ったのあったんだけどでもなんかもう一日コスプレの日用意してて、だからその日はそれやろうかな。なんかレイカ寒がりだから、多分会場さ半袖だったら寒いなと思って普通に長袖着る。コスプレって全部さなんか半袖で寒そう。チャイナ？チャイナでもしないかな。生写真がさチャイナだったからなんか飽きちゃうかなと思ってピンクのね、前ショールームさんで昔したやつは、あれはね借りたやつだからね、レイカのじゃないって。初めまして、嬉しい楽しみにしてるね。明日と明後日はね、明後日はハロウィン、当日は公演があるので楽しみ。2日間予定がある。でも明日と明後日終わっちゃったら結構みんなと会えないよね。1週間ぐらいかな。7日に。僕隊があるし、17も僕隊があるし、11月は7日と17と23と、もう1回ぐらいあるのかな、僕隊わかんないけど、3回だ今のところ。今のところ3回予定が。まだあったっけ、他。あ、サイン会とかもあるっけ。サイン会もあった気がする。11月に。20日？違うな。何日だっけ。サイン会もあります。ので。4回ある。なんかイベント。31いるの？嬉しい、ありがとう。アクリルカード、そんなのあったっけ。すごいランダムね、あんまり当たらないよね。嬉しい。明日名古屋にお出かけするの？いいね。味噌カツ食べて帰ってくださいあとは味噌煮込みうどん美味しいよ。こんにちは。でもハロウィンって感じしない。なんか背景ハロウィンだけど、ショールームさんのね。31日でもいつもと明後日だけど、いつもと会場違うからなんか楽しみ。私僕隊じゃないからさ、ちょっとというかね、全然公演の内容も違うから楽しみ。エディオンさんより大きいのかな、どうなんだろう。エディオンさんよりちょっと大きいのかな。エディオンさん100人とかだっけ、お客さん。
でも明後日は多分300人くらいいらっしゃる気がする。場所はね、わかるんだよ。そう、エリオンさんのめっちゃ近くのとこ。あそこね、あれ？産業なんとかみたいなとこだよね。産業会館。1.5 倍くらい。そうなんだ。じゃあ結構ちょっとちょっと大きい。600人入れるの？そういうこと。でも半分ってことかな。じゃあその半分くらいでってこと。こんにちは。え、多分だけど、そこ二次審査の会場だった気がする。日記研究生オーディションの。違うかな？レイカが持ってるとこと一緒かな？ね、エリアンさんとかだよね。何があったっけ？エリアンさんと、なんか、エリオンさんと、何があるっけ。ローソンが近くにあるよね。こっち側にエリアンさん、ローソンで、こっちにそごうとかがあるとこかな。多分ね、レイカが初めて広島に来た時の二次審査の会場だった気がする。修学旅行は覗いて修学旅行を覗いて、初めて STU 関連でオーディション受けに来た時。懐かしい。めっちゃ懐かしい。2年前だよ。だって2年以上か、二次審査だったら。めっちゃ昔。2年以上前。アナゴ飯とお好み焼き1日で食べた。その時広島初めて来たから、有名なものを食べようと思ってパパと一緒にご飯行った。お父さんとね、オーディション行きました。2時も最終審査もずっとどっちもパパと行った。懐かしいなぁ。めっちゃ懐かしい、本当に。ひゃーってなる、気持ちが。めっちゃ嬉しかった、あの時、本当に。なんか、二次審査受かることあんまなかったから、ほとんど。オーディションいっぱい受けたけど。そう、受かると思わなくて。びっくりした。めっちゃ嬉しかった、本当に。あの時が一番嬉しかったぐらい嬉しかった。生きてて。ランゲさん、ありがとう。そう、思い出だね。あれ以来行ってないけど。何するとこなんだろう。ホールあるのか。ビバラミキアさん、ありがとう。懐かしいなぁ。みほりん田中みほちゃんと LINE を交換したんです。二次審査で番号がね隣だったんだけど、みほりんと最初に仲良くなった。あとミリアちゃんと吉田沙羅ちゃんともちょこっと喋った。そんな喋ったってほど喋ってないけどみほちゃんとは結構喋って、連絡先を交換しようってレイカが言って、そう、最終審査まで連絡取ってました。唯一。
めっちゃ可愛かったよ。今ももちろん今の方が可愛いけど今の方が可愛いけど、みほりんその時もめっちゃ可愛くて、もうお嬢様で、もう清楚で可愛かった。確かにみんな福岡ミリアちゃんもねめちゃくちゃ可愛くて、なんかレイカが、そう、その時ミリアちゃんを見て、レイカが今まで生きてきて出会った女の子の中で一番可愛いぐらい可愛いと思った、ミリアちゃん。この子絶対アイドルになれると思ったもん、会った瞬間めっちゃ可愛かった。初めて会った時めっちゃびっくりした、こんな可愛い子いるんだって思ったもっと可愛いけどね、その時。でもその時でも、もう一番可愛い子と見るやつ、びっくりした、こんな可愛い子が存在するのかと思いました壇上読みます。今日はこれから踊るので13位ミキヨ先生、12位ノブイッチさん、11位ユウキさん、10位タマさん、9位ウレタルさん、8位シワイさん、7位ナラニスさん、6位オランゲさん、5位リシュちゃん、4位エイティロケさん、3位ユウタさん、2位デイビッドさん、1位はタラララランカピバラミキヨさん、ありがとうございます。では踊ってきます、頑張って、ありがとうございました。またね、また明日お話し会で会いましょう。バイバイ。